エアコン掃除しに行ったら狭くてごめんねっていう人、なんでなんて話なんですけど、謝らんでくださいよ。ほんまに僕らね、どんな狭い場所でも対応できるように脚立の角度とかホースの取り回しも全部計算して動いてるんです。でもね、お気遣いの言葉もらえるだけで作業する側は頑張ろうって思えます。ありがとうございます。気遣ってくれてるなって感じた瞬間、絶対この部屋ピカピカにしてやるからなってなります。もちろんそんな気遣い無用ですし、どんな方のお部屋も徹底的に掃除しますけどね。本当に皆さんいつもありがとうございます。今なら防カビコート無料なんで、お掃除ラボにご依頼ください。